力がみなぎってく。剣となる。なんだか調子がいいみたい。
力を。レアード、お待ちください。あのドラゴンと普通のもののレオン様に続く。このままじゃ終われないんだよ。やめろソニア。俺を忘れたの？やっぱりソニア。どうして？俺は今までソニア。人間なんて。ソニア待ってくれ。ソニア。言ってしまったわ。ものを守る盾となれ。かの者を守りたまえ。勉強した甲斐があったかな。かの者の剣となる。かの者を守りたまえ。かの者に力を。
見事だ、エルヴィン。とりあえず、いや、すまないな。敵の心配をするとは。レオン。なんだ？無益な争いを嫌うお前。私には耐えられぬの。誰かがこの世からならば。確かにそれは。確かに。強力な国家による統一。どうだ？私と共に。確かに。みんな、ここでお別れ。ああ。